今日は土用の丑の日です。栄養をつけ夏の暑さを乗り切ろうと、神戸の魚店では午前中から多くの人がうなぎを買い求めています。神戸市長田区の丸子市場にある魚店では、徳島県産のうなぎを次々に焼き上げています。近年養殖に必要な稚魚の減少で日本うなぎの高値が続いていますが、食欲をそそる香ばしい蒲焼きの匂いに誘われ、店には午前中から多くの買い物客が訪れていました。4つです。孫2人と、本当にあと家族、やっぱり芸能もやるな。みんなもすごく頑張ってるので、もう1年に1度これで買ってね、みんなで元気をもらってます。はい、年齢的にもちょっとこれを食べないと、この夏越せないかなと思ってますので、食べて明日からまたもりもり仕事します。今日の神戸は午後2時時点で最高気温 34.6 度を記録していて、この店では1日でおよそ300匹のうなぎを焼き上げるということです。